聖書を拝読します。創世記1の1と黙示録22の20から21です。創世記1の1、はじめに神が天と地を創造した。黙示録22の20から21、これらのことを証しする方がこう言われる。しかり私はすぐに来る。アーメン。主イエスよ、来てください。主イエスの恵みがすべてのものと共にあるように。アーメン。映像で用意された金の光聖歌台の賛美の後、ミリアム万民教会の文定義牧師が例の流れ1回目のメッセージを取りちぎます。はい、聖歌台の賛美ありがとうございました。主を待つという賛美で神様に栄光を捧げてくださって感謝します。メッセージを伝える立場から聞いたからか、とても感動しました。今日は韓国では休日でした。生徒の皆さんがこのように礼拝に参加しておられて感謝します。メッセージに入ります。愛する生徒の皆さん、今日は霊の流れというタイトルでメッセージを取りちぎます。生徒の皆さんは今の世の流れをどのように考えているのでしょうか。神様を信じない世の人々もよく世の終わりが近づいていると言っています。このような流れは聖書に記されている内容にも関わりがあります。全知全能であり予知予定の神様は、人類の全体の流れと主がまた来られる終わりの時の前兆を聖書に記してくださいました。ダニエル12の4には、ダニエルよ、あなたは終わりの時までこの言葉を秘めておき、この詩を封じておけ、多くの者は知識を増そうと探り回ろうとあります。マタイ24章を読むと、イエス様は弟子たちが世の終わりにはどんな前兆があるでしょうと言った時、こう答えてくださいました。私の名を名乗る者が大勢現れ、私こそキリストだと言って多くの人を惑わすでしょう。また戦争のことや戦争の噂を聞くでしょう。しかし終わりが来たのではありません。民族は民族に、国は国に敵対して立ち上がり、方々に飢饉と地震が起こりますと言われました。そして不法がはびこるので、多くの人たちの愛は冷たくなりますと言われました。また偽預言者が多く起こって、多くの人々を惑わします。私の名のためにあなた方はすべての国の人々に憎まれます。その時は人々が大勢つまつき、互いに裏切り憎み合います。人に惑わされないように気をつけなさい。しかし最後まで耐え忍ぶ者は救われます。この御国の福音は全世界に述べ伝えられて、すべての国民に明かしされて、それから終わりの日が来ます。人の子が来るのはちょうどノアの日のようだからですと言われました。ソドムとコモラの時のような現象も現れると言われました。聖霊に満たされていた時、使徒パウロは第二テサロニケ2の3で、誰にもどのようにも騙されないようにしなさい。なぜならまず廃墟が起こり、不法の人すなわち滅びの子が現れなければ主の日は来ないからですと言っていました。使徒ヨハネは祈っているうちに終わりの時起こることについて示されて、黙示録を記しました。ルーカジョ先生はそれを詳しく解き明かしてくださいました。黙示録には聖霊時代の主の皆によって建てられる教会と生徒に与える教訓があり、そして獣と反キリスト、666の出現と7年間難、2人の証人の出現と14万4千人の伝道者、また落ち穂拾いの救いについての内容もあります。7年間難の後の千年王国と白い水の大審判、そして主を信じる人が永遠に住む天国、その中で一番美しいところ、新しいエルサレムの姿も記されています。主が来られる時になると、コンピューターやバーコードのような認識用で全世界を統制する時が来ると言われました。これが本格的に現れる前に神の子供たちは軽挙されるのです。神の子供たちが苦しみを受けないようにするための神様の愛です。
愛する聖徒の皆さん、私たちは終わりの時を終わりの時に生きていることは確かです。聖書で予言されているメシア、救い主が現れたこと、イスラエルの滅びと回復は成就されました。クリスチャンにとっては一番大きい一種と言われる主の再臨と復活、千年王国、白い御座の大審判が残っています。このような流れの認識はクリスチャンにとってはとても大切です。目を覚ましていることなのか、世の流れに流れてしまうことなのか、いつもその岐路に立っているからです。ある教授がどこかに急いで行っている若者を呼びました。今どこに急いで行っているんですか？図書館に行きます。図書館にはなぜ？テストの勉強のためにです。勉強はなぜするの？単位をもらって就職するためです。その次は結婚して家庭を作ります。その次は子供を産んで育てるでしょう。その次は子供は大きくなって私は中年になるでしょう。その次は会社を退職して年を取るでしょう。その次は死ぬでしょうね。その次は、え？その次ですか？その次がありますか？クリスチャンのある教授が天国と地獄、永遠の世界があることを伝えながら、ある若者にこう質問しました。私もそのような似た質問を受けて転倒されて今の私がいるようになりました。福音の力は私たち人がどこから来てどこに帰るかについて正確に教えてくれます。なぜこの地上で喜怒哀楽などがあるのかについても分かるようになります。善と悪がなぜ共存しているのか、この地上で善を行ったか悪を行ったかによって裁かれることも分かるようになります。愛する聖徒の皆さん、聖書の最初の巻、最初の章、最初の節を覚えていますか？創世記 1-1 です。初めに神が天と地を創造したです。それなら聖書の最後の巻、最後の章、最初の節にはどんな聖句があるでしょうか？こう書いてあります。今日の本文ですね。これらのことを証しする方がこう言われる。しかり私はすぐに来る。アーメン。主イエスよ、来てください。主イエスの恵みがすべてのものと共にあるように。アーメン。黙示録 22-20-21 までです。人間工作をするための天地創造の始まりと、実際に人間工作を締めくくる主の再臨を言っているのです。その中には人間工作という大プロジェクトと人生のパノラマが記録されています。聖書の中に記されているのです。人間工作はアダムが罪を犯した後この地上に来て住み始めて6000年間の歴史です。人個人としては数百年も生きた人もいたし、今は80年くらい生きているのです。聖書には波乱万丈のいろいろな人生が記されていますが、その人物のことと今日工作を受けている人とは関係があります。各個人の姿も各教会の姿も聖書に記されているのです。それで聖書を読みながらじっくり考えてみれば自分自身が見えてきます。神様と自分の関係性も分かるようになります。それで悟って自分について自分を発見して教訓とする人は幸いでしょう。それで創造主の神様の摂理のうちにある霊の流れ悟っている人は幸いでしょう。このような人は信仰の人々のように人間工作の摂理にふさわしい実を結ぶでしょうし、神様に栄光を捧げて自分も後で栄光を受けるようになるでしょう。時代と環境は変わりますが、工作を受ける姿はどの時代にも同じです。ルカ 17-20-21 にイエス様はパリサイ人たちが
さて、神の国はいつ来るのかと聞いたとき、こう言われました。神の国は人の目で認められるようにして来るものではありません。空ここにあるとかあそこにあるとか言えるようなものではありません。いいですか、神の国はあなた方のただ中にあるのですと言われました。心が神の国にかなうようになれば、すでに神の国はその中にあるのです。神様は霊ですから、霊の心になり、霊の愛を所有すれば、霊の空間が望み、天国がそこにあると同じなのです。どの時代にも同じです。人間工作には確かに始まりがあり終わりがあります。父なる神様は人の子らを見ながら悲しまれる、そういう工作だけではなく、いつかは全ての工作が終わって安らぎを得て栄光をお受けになる時があるのです。救われた子供、誠の子供が捧げる愛の香りを永遠に受けながら愛を分かち合うでしょう。この霊の流れというメッセージは、時代の流れとか情勢よりは人間工作と神様の心を探していくことにポイントがあります。人間工作の時代の区分と工作を受けた聖書の何人かの方の心について調べてみます。これを聞きながら自分はどんな姿なのかを考えてみたらいいと思います。聖書に記された人間工作の歴史は大きく3つに分けられます。第1は、御父の神様が司って働いておられた旧約時代。第2は、御子イエス様がこの地上に来られて働いておられた新約時代。そして神様を信じる人々に助け主として来られて働いてくださる聖霊時代です。御父の神様の時代は旧約時代です。旧約聖書を読んでみれば、神である主の皆によって働いておられる場面がたくさん出てきます。御父の神様が働いてくださることを表現しているのです。御父の神様は人々に御声とか夢とか幻の中で働いてくださり、御使いを使わして働いてくださいました。神様は昨日も今日もいつでもどこにもおられる方で、人間工作のすべての歴史を司っておられます。ただ旧約時代には御父の神様が前面に出てきて働いておられた時であるということです。だからといって旧約時代には御父の神様お一人で働いておられて、イエス様と聖霊様は何もなさらなかったという意味ではありません。どの時代にも三位一体の神様は共に働き、今も同じです。旧約時代の人物であるエリア、エノク、アブラハム、モーセ、ダニエル、エリシャなど信仰の人々が御父の神様に用いられて工作を受けながら使命を果たしました。そして御子イエス様の時代は2000年前、神の御子イエス様が救い主として来られて十字架を負ってよみがえり天に上げられるまでの新約時代のことです。交渉街に入って弟子たちを召して育ててくださり、当時の人々に生きておられる神様について伝えて、神の力の技を表してくださり、工作の設備も教えてくださいました。救い主としての完全な使命を果たすために、徹底的に神様の御言葉通りに生きて、愛によって律法を全うされました。神の御子として父なる神様の深い心を詳しく紹介して解き明かしてくださいました。それで人の子らがどのような生き方をすべきかについて詳しく教えてくださいました。そしてこれから現れる聖霊の御業、聖霊時代が開かれることも伝えてくださいました。3年という交渉期は短かったのですが、十字架の救いの設立を完全に成し遂げて、主の御名によって聖霊の御業が現れるように次の時代の道を開いてくださいました。次は聖霊時代です。主が救いとして使命を完全に果たして天に上げられて、働きのバトンを聖霊様に渡しました。
イエス様はヨハネ16の7から8でそれについて予言してくださいました。しかし私は真実を言います。私が去っていくことはあなた方にとって益なのです。それはもし私が去っていかなければ助け主があなた方のところに来ないからです。しかしもし行けば私は助け主をあなた方のところに使わします。その方が来ると罪について、義について、裁きについて、世にその誤りを認めさせます。使徒1の8には、しかし聖霊があなた方の上に臨まれるとき、あなた方は力を受けます。そしてエルサレム、ユダヤとサマリアの全土および地の果てにまで私の証人となりますとあります。再臨の主としてまた来られますが、その時までに聖霊の時代になり、聖霊の御業がどのように現れるのかについて教えてくださいました。だからといって、御父の神様とイエス様はただ見ておられるのではないということを先言いました。三位一体の神様はどの時代でも共に働いておられます。旧約時代には御子と御霊がなさったことでも、御父の神様の名によって働く場合が多かったのです。聖霊時代にも同じです。その一つの例として、ソドムとゴモラを裁きに来られた御霊の神様を主と表現した理由がそれです。生徒の皆さんは今第二次霊的成長プロジェクトを参加し、それに参加して道会の先生の本を読んでいると思いますが、人物についての本を読みながら恵みを受けていると思います。旧約時代で御霊がどのように働いてくださったのかについても分かると思います。御霊の御業だったのですが、これは御父の神様の代わりにその心を受けてなさったことなので、主がなさったと表現しているのです。これから各時代で工作を受けた何人かの人物について調べてみます。タイムマシンに乗って皆さんも過去に移動して、その人物について見ながら自分を発見してみたらいいと思います。それで悟って自分の信仰をチェックできる時間になりますように。まず御父の神様の時代に工作を受けた人々です。人間工作のために最初に作られた人はアダムでした。最初の人という光栄を得ましたが、完全ではありませんでした。悪という招待性について知らなかったので、神様の愛を感じることにおいても足りないところがあって、時間が流れると結局は神様の言葉に聞き従えなくなって、善悪の知識の木の実を取って食べてしまいました。これによってエデンから追い出されて、この地上に来て茨とアザミを出すこの地上で苦労して職を得るようになりました。これは自分だけの問題ではなく、その子孫にもその呪いが与えられました。これは人間工作が始まる時点でもあります。罪から来る報酬は死なので、必ずその罪が許されなければならなかったのです。アダムは神様の愛を感じながら悔い改めましたが、完全に回復するには限界がありました。それでその結果、恥ずかしい救いを受けることで満足するしかなかったのです。その息子のカインの状況はもっと深刻でした。弟のアベルの生贄は神様が王権になり、自分の捧げ物は王権にならなかった神様について不満を抱いて、弟を憎むようになって、自分の悪を治めることができず、妬んで弟を殺してしまいました。罪の性質から出てくる悪い肉の思いが間違っていると神様は教えてくださいましたが、カインは無視しました。私たちも同じです。神様と自分の間で罪の壁を立てて、それで心が悩み苦しむようなことがあります。その時、神様を思いながら御言葉に照らして自分を顧みなければならないのですが、そうしないで周りの人のせいにしたり環境のせいにしたりする場合があります。
カインがこのそのような姿だったのです。それで神様はカインに悟らせてくださいました。私たちにもいつも聖霊様がそのように悟らせておられます。神様はこう言われました。あなたが正しく行ったのであれば受け入れられる。ただしあなたが正しく行っていないのなら、罪は戸口で待ち伏せしてあなたを恋し立っている。だがあなたはそれを治めるべきである。愛する聖徒の皆さん、もしこのような御声を聞いたならどうすべきでしょうか。カインはどのようにしましたか。自分の心にある悪を発見しようとしないで、ただ悔しいと思っていたので、その悪に勝てなかったのです。後で恐れて、私の咎は多すぎて担いきれませんと神様の前に悔い改めたので、恥ずかしい悔いは受けました。愛する生徒の皆さん、皆さんの心に悩み苦しみとか恐れがありますか。自分の信仰をもっと成長するようにする、今どのようなところが欠けているのかを悟らせてくださる神様の愛のサインです。メッセージを聞くとき、心が刺される時があります。心にある悪と善が戦っているのです。こういうとき、それを神様の恵みと愛として受け入れて祈りながら勝利すれば、信仰が成長するチャンスになります。光の中を歩んでいて、真理を自由を得るようになります。そうするとどんなメッセージを聞いても、ただ感謝があふれるようになります。過去自分が犯した罪について、その霊がメッセージの中で挙げられても恵みを受けるようになるのです。アダムとカインによる心が痛む悲しみの歳月とは違って、アダムの7代目として生まれたエノクは違いました。エノクは周りの人にもいつも良いことをして、神様の前にも喜びになりました。自分の環境で神様と交わっていることは、神様の心を感じて清められるようになって、いつも神様の愛で自分の心を満たしたので、65歳からは神様が共に歩んでくださいました。私は愛する者を私は愛すると言われた通りです。エノクの心を喜んで慰められた神様は、彼と共に歩んでくださり、彼を取られたので彼はいなくなったと創世記5の24にあります。この地上でこれ以上工作を受けなくてもよいからです。エノクが天に移された後、四代目になって、とてももどかしいことが起こりました。人の心から罪についての警戒心がだんだん薄くなって、罪と悪がはびこってしまったのです。ノアの時でした。それで神様は、洪水によって裁くしかない、そういうところになりました。これは神様とずっと交わっていたエノクとはあまりにも対照的な姿です。その時代にあって全く人だったノアの他には、神様と交わる人がいなくなってしまいました。ノアの言葉を聞いて聞き従った家族は一緒に箱舟を作り、それで全人類が滅びる状況でも救われたのです。人類の歴史は彼らによってまた始まりました。私たちも神様と交わることである御言葉と祈りによっていつも目を覚ましているなら、救いの箱舟の中にいることでしょう。洪水の出来事の後、人類の歴史にもう一つ悲しみの出来事がありました。今日も通訳がなくては意思主張コミュニケーションが難しい、この言葉が分けられるバベル塔の事件です。人の高ぶりは神様を自分勝手に裁くようにします、競おうとします。このような愚かさは自分だけではなく他の人々まで困らせるようにして、意思疎通が難しくなるのです。でも天国に行けば、言葉が一つなので誰ともコミュニケーションができるし、幸せな心を分かち合うことができます。この地上でも心に天国があればそうなると思います。私たちがある団体とか組織の中でも、会議をするときや集まりをするときもそうだと思います。霊的に目を覚ましている人、そして同じ心
思っている人なら互いに円満に意見を出し合うことができるし、そして良い結果がありますが、そうでなければコミュニケーションに問題があり良い結果が出ないのです。私たちはいつも神様と交わって聖霊に満たされていなければならないでしょう。ノアの後、時間が流れて12代目にはアブラハムが生まれます。従順の手本になったアブラハムは神様に完全な信仰を見せて信仰の父と呼ばれるようになりました。彼が信仰の父になるまで御父の神様の細やかな導きがありました。神様の知恵と愛によって彼が試練を受けるようにしてくださって介入してくださいました。エジプトの王に妻を奪われることもあって、肉の思いも打ち砕くようにしてくださり、アブラハムはいろんな過程を通して神様の愛を悟って完全なものとなりました。神様への愛の心が大きくなって、それで一人子イサクを捧げなさいと言われた時もただ聞き従って信仰を見せたのです。それで後には上の読みを管理するようになって、後代の信仰人には信仰の模範としていい教訓を残しました。ヨセフをはじめヤコブの12人の息子を通してイスラエルという国が形成するようになります。イスラエルは終わりの時まで御父の神様の摂理のうちにあります。出エジプトとイスラエルの民のアラノでの生活、カナン征服しは人間工作の縮小版のようなものです。カナンに向かっていく旅路はまるで天国に行く私たちの姿と同じのようです。最近数日夕方礼拝の時、イスジン先生がカナン征服史についてのメッセージを伝えています。そのメッセージを聞きながら今の私たちの姿を発見していると思います。とても大切な教訓を受けて信仰が成長できる恵みの時間だと思います。いろんな教訓があると思いますが、その中で霊的な指導者の重要性について調べたいと思います。指導者はどの組織にあってもとても重要です。その影響がその構成員たちに及ぶからです。信仰にあって霊的な指導者は愚かな魂を悟らせて霊の流れに乗るようにする導きをします。モーセもそうでした。変わることなくイスラエルの民を愛してそのように導きました。イスラエルの民は自分の利益を追い求めて移り変わってしまってモーセに立ち向かったりしましたが、それでもモーセは彼らが信仰を持つようにして神様について教えて、自分の命と引き換えにしてまで神様に祈って彼らを救うために犠牲になりました。それはモーセが神様の心を知っているからでした。それで自分の命まで捧げようとしました。このように神の人は神様の深い心までも押し量っているので、罪を犯すこともできないし、その行いには意味のないものはないのです。民のためにそのように命を懸けて取りなしをしました。このように神の人は神様の心にかなっていて、彼らの生き方は正しいのです。人が見るときは誤解したり裁いたりしますが、それは正しくないのです。神様はモーセを非難したり、モーセに立ち向かう人たちに、それはモーセに対してではなく神様ご自身に対してつぶやいたと言われました。神様に働きかけられて行ったことは神様ご自身がなさったことと同じだからです。神の人は自分の利益を求めません。祝福と呪いの結果についてもよく知っています。ただ神様の御心、神様の摂理に合わせて働きました。信仰生活もそうです。信仰が弱い人でも
自分が神様の前に過ちを悟って悔い改めれば回復できるのです。信仰がある人、神様に属している人ならどうでしょうか。多くの人々が命を得るようにして、深い霊の世界を教えるために献身して、彼らが霊の目が開かれるようにして永遠の祝福を受けるように霊的に導く指導者がいるなら、どれほど祝福でしょうか。そういう人に出会うならどれほど幸いなことでしょうか。ところで、神様が立てられた指導者もいますが、自分がなりたくてなった人もいて、人が立てた指導者もいます。しかしそういう場合、霊的に目を覚ましていなければ高ぶってしまって、神様の国にあって苦しみをもたらすことがあります。霊の目が遮られていて、自分自身について発見できないのです。代表的にコラとその仲間、そしてイスラエルの初代王のサウルのことが例として挙げられるでしょう。周りの人の声を聞くことができるということは幸いなことです。それで自分自身を発見して、神様と魂を愛して変えられていく人は、減り下っている人で、その行った通りに祝福が望むでしょう。そしてイスラエルの民がどちらを選んだこともとても大切でした。神様が立てられたモーセの方に立って、モーセの味方だった人々は、その霊の流れに乗ってカナンの地にまで入って、そしてヨシュアと一緒にヨルダン川を渡ってエリコをもう征服することができました。父と未知の流れの地で祝福を受けたのです。彼らが天国でこの地上のことを思い出すと、どれほど感動するでしょうか。私たちも同じです。すべてを神様の御心にあって実現した後、天国でこの地上でのことを思い出すと、どれほど感動するでしょうか。その日のために今、私たちは神様の御心を行いましょう。祈りながら目を覚ましていることができるでしょう。しかし、自分の利益を求めて頭になろうとキュウキュウとしていた人々と、彼らと同調した人々は、モーセについていつも不満を抱いていました。それで神様が望んでおられるその霊の流れを逃してしまって、モーセについてつぶやいて立ち向かってしまい、聞き従わなかったのです。彼らは自分たちとモーセと違うところを発見して悔い改めるべきでした。人のせいにするのではなくて、自分たちが霊的に鈍くなっていることを顧みなければならなかったのです。しかしそうできなかったのです。それで結局、カナンの地に行く途中で呪われたり死んだりしました。これは数千年前にあったことですが、これについて考えてみると、今の自分自身を発見して多くを悟ると思います。ですから、私たちはこのようなメッセージを聞きながら、信仰が成長して新しく自分自身を発見することができるのです。信仰が回復した例もあります。ヤコブの3人目の息子レビのことです。レビはシメオンと一緒に自分の妹を犯した世間の人々を欺いて残忍な方法で殺しました。これによって父親のヤコブはとても悲しみました。それで臨終の時、遺言にこのようなことを言いました。シメオンとレビとは兄弟、彼らの剣は暴虐の道具、我が魂を彼らの仲間に加わるな、我が心よ彼らの集いに連なるな。彼らは怒りに任せて人を殺し、欲しいままに牛の足の筋を切ったから、呪われよ彼らの激しい怒りと彼らの甚だしい憤りとは、私は彼らをヤコブの中で分け、イスラエルの中に散らそう。創世記49:5-7です。抗議によって報いを受けるということを遺言したのです。悪を行ってもいけませんが、決して悪を行う人に加わってもいけないのです。
のころでエジプトから出た後、レビ族は聖殿に使える祝福を受けました。これは金の格子を作った空上礼拝の出来事の時、モーセの方に立って聞き従って良い行いをしたからです。そこでモーセは言った。あなた方はおのおのその子その兄弟に逆らっても今日主に身を捧げよう。主が今日あなた方に祝福をお与えになるために。これを聞いた彼らはモーセの味方になって聞き従いました。それは神様の味方になると同じことです。つまり人にではなく神様に心を捧げたのです。使徒パウロはコリント教会で分裂があった時、誰につく誰につくという党派心があることについて聞いて、それは間違っていると言いました。ただキリストにつくべきだと言いました。神様に全てを任せなければならないことを説明して、彼らの間違った考え方を打ち砕きました。義人の義も自分に義人の義による結果も自分によるものです。悪人の悪の結果も自分によるものです。つまり全ては自分がどうするかによってかかっているのです。ですから心の良い人は善を追い求めて霊の流れに乗るのですが、心の悪い人は肉を満たすために肉の流れに乗っていくのです。私たちは全てのことにおいて神様の工作の意味を正確に悟って霊の流れに乗らなければなりません。神様はそういう人と共にいてくださいました。エリアと共にいてくださり、ダニエルや3人の同僚とも共にいてくださいました。しかし世に目を向けてしまって裁きから救われたのに、後でまた滅びに向かってしまった人がいます。それはロツの妻でした。火の裁きから救われたのに後ろを振り向いて潮の柱になってしまったのです。自分の肉に勝てなかったので後ろを向いてしまって救いの機会を失ってしまったのです。イスラエルの初代王サウル王もそうだったし、北イスラエルのアハブ王もそうでした。命が危なくなった時は立ち返ったように見えたのですが、肉の属性を支配できなくなって結局元に戻ってしまいました。自分の過ちを悟って悔い改めて神様の恵みを受けたソロモン王とは対比されています。ソロモンは神様の恵みと自分の人生を顧みながら箴言と伝道者の書を記しました。神様の御業について噂を聞いたエリコのラハブはイスラエルと共におられる神様を認めました。それで偵察に来た2人を助けました。それで後で家族も救われたのです。そしてイスラエル人のサルモンと結婚してルツの夫であるボアズを産みました。ボアズはダビデの曽祖だから結局はイエス様の系図に入るようになったのです。霊の流れは人の目には敵である悪魔サタンが妨げて曲がっているように見える時もあります。しかし霊の流れは神様に属しています。それで神様の心にかなっている人はいつも栄えの道に導かれます。旧約のヨセフの人生がそうでした。人間工作の流れは霊の世界の流れによるものです。ですから私たちはいつも神様の心にかなうようにしなければなりません。そうして私たちは良い実を結んでいくでしょう。それでその霊の流れで神様に喜ばれる主人公になるでしょう。旧約時代の以降は救い主の使命を果たすために来られた御子イエス様の時代が来ます。イエス様の働きが終わった後は聖霊の時代に続きます。これについては次の時間にお伝えします。結論です。
今はコロナ禍の中で私たちの日常生活が随分変わりました。マスクをしなければ出入りができない時代になってしまいました。身分証明ができなければ出入りできない時代になってしまいました。そしてスマホや電子製品などでは自分も知らないうちに自分の情報が流れています。情報利用に同意しない権利が与えられたと言われていても、同意しなければスマホを使うことができなくなってしまいました。ですからみんなが自然に自分の情報を流すしかないのです。それで黙示録に記されている内容が今の私たちの時代で目に見えるようになっていることが感じられます。今日は霊の流れ1回目の時間です。人間工作の時代を3つに分けた内容と、旧約時代の働きの主体である御父の神様の働きについて調べてみました。そして旧約時代の人々について調べて、どのように霊の流れに乗ったのかについて伝えました。皆さん、今の自分を聖書に今記すなら誰と似ているでしょうか。考えてみたらいいと思います。教会でもそうですが、それぞれの日常生活での姿が記されると思ってみてください。それでどんな姿なのか、どんなふうに記されるのかを考えてみて、より正しく生きますように。私たちは今聖書を読みながら信仰生活をしています。そして自分の信仰生活が後でどんなふうに記されるのかを考えながらすればいいと思います。愛する生徒の皆さん、霊の流れに乗ると霊の心になり、霊の愛を所有するようになり、霊の空間が望むようになります。霊の流れは今も変わらずに流れています。この流れには神様の同会所先生と万民へのご計画と摂理があります。それで終わりの時の摂理を実現する主人公として、その絵の流れに乗っていく知ある皆さんになりますようにお祈りします。父なる神様、感謝いたします。今日は霊の流れ1回目のメッセージを伝えました。人間工作の時代の区分と御父の神の時代の神様のお働きと、何人かの人々の例を挙げて説明しました。私たちもこのメッセージを聞いて、自分自身はどんな信仰生活をしているのか、霊の流れに乗っているのかを顧みました。自分自身を発見して、霊の流れに乗って霊の空間を所有できるように祝福してください。万民教会へと牧者への神様の摂理があり、私たちはその中で主人公になって神様に栄光を捧げるでしょう。感謝します。イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。涙の中おらる主、愛の主、それは命与える救いの